はい、じゃあ実況プレイ続けていきましょう。潜っていきたいと思います。あと最近なんかこういう開始前にこういうこと言ってて、なんか前後と繋がってない時多分結構あると思うんですけど、まあ、ボツがわりかし多く出てるんで許してくださいね。はい、晩作尽きた。はい、これは白箱かな。はい、元ネタだけ言うのに意味があるのかって感じしますね。闇並み相手も闇並みか。なるほど。さてこっちのパーティー受けループに強いかというと、強くないですね。全然強くない。受けループじゃないか、相手は別に。はなんかパッと見受けループに見えてしまったけど、そうでもないか。馬車網がやばいことになってますね、相手パーティーは。相当重たいと思います、これは。ということなので、馬車網出してっていいかな。膝ですしね、ちょうど。馬車から行くか、先発で。で、スイ君出てくると思うからガッサで、あとはナットに強い子と出したいですね。ナットに強い子。闇並みなんだよな。ドリ出すか。いや、ドリめっちゃ刺さってるな、これ。ナットからあんま有効度ないから、ドリ打ち放題、ハピナスドリ打ち放題、ポリスドリ打ち放題、闇並みは無理。で、ゲンガーは余裕、片破り自身で余裕、スイ君もドリュー打ち放題。これドリューズで、また、前回の動画上げてるかわかりませんが、ドリルで勝っていきたいですね。いやーなんか一撃技を、こう、なんていうかな、パーティーに入れて、こうね、直帰だから回数こなせるとか思ってね、バンバン打ちまくってるとね、全部ドリルで倒せるっていうネタじゃなくて、本当にそう思ってきて怖いですね。なんか今ふざけてんのかって思われそうだけど、割とドリルでみんな倒せると思いながら僕プレイしてますから、これちょっと悪い情報ですね。よろしくお願いします。あんまりこれになれるのは良くない気がするな。さて誰が出てくるかな。闇ラミ、なるほど。メガ進化して闇ラミか。守ります。目玉が怖いですね、それだけ。引っ込んだ。 OKOKOK、 スイ君だったら別にいいですね。うん、 OKOK だったらいいです。まあ、これはと、なんていうかな、フレドラで突っ込んでも5つ目玉もらうだけだったんで、スイ君にダメージはられずにこれでいいです。雪崩でもよかったけどね、雪崩をメタバされたら、ワシャーも死ぬ可能性がギリあるかなと思ったんですよね。ないか、メタバが僕、1.5 倍だな。大丈夫かな、さすがに。でも、闇波ってね、個体値下げたりしていきますからね、たまに。ここは気逃され。多分、5つ目セイクだと思うんで、パーティー的に。ネット打ってくるかなという感じですね。まあ、ここで火傷するかどうかというとこですが、あっさ。引っ込んだ、直で引っ込み。闇ラミを出してくる。なるほど。まあ馬車ですね。どうしようかな。難しいですね。あ、これ結構きついな。膝でスイ君を飛ばせるんですけど、相手の裏は闇ラミなんで、その膝を見てから闇ラミ出せるんですよ。ちょっとなーって感じしますね。馬車もこれがテンプレの闇ラミの方だったら相手やることないと思うんだけどな。何が起こるか分かりませんね。バックアウト型だったら、バックアウトとか、闇波、違う、馬車アームにほとんど入らないんで、鬼火、なるほど。まあ、雪崩でも打っておきましょう。適当にね。これはこっち有利なサイクルだな。闇波から馬車アームにほぼ有効度なくて、こっちの木のかさか相手の闇波に有効度があるんですよ。だから、状況的には有利なはずですね。もう闇波がこれでシャドウボールとか持ってると結構きついんですけど、多分シャドウ、アタッカー型にするにしてもシャドウボール悪の波動じゃないかなと思うんですよね。ラッキーとかに強くなれますからね、悪の波動とかだったら。でもラッキー無理かな、悪の波動は。6積みしても。さあ、悩み中ですね、引っ込んだ。はい。スイ君、はい。プレッシャー、はい、でここで岩の誰とどんぐらい入るかな。あー結構入りましたね。 OKOKOK、
で一発で火傷引かないことが条件ですね、うん、ここはね、うん、一発で火傷引くと全てが台無し。うん、はい、頼むよ、君なら頑張れる。うん、オッケーオッケーオッケー、よくやった。種マシンガンで闇波が裏にいるんで、キノコの放射は撃てないですね。あとはナットリーがいるかどうかという感じになってきますが、ナットリーいますね、やっぱり。まあいますよね、うん、ほとんどスイ君ナットリーは確定だと思ってましたが、これでとりあえずは、うーん、このサイクル崩せるかな。残飯、持ち物は残飯か、なるほど。崩せないですね、このサイクル。このサイクルは崩せません。これは負けたかな。どうすればよかったろう。闇闇出すべきだったかな、こっちも。ぐらいしかなかったか、もしかして。サンダーが熱風覚えてれば全然よかったんですけど、熱風覚えてないんでね、厳しいですね。まあ、まだ可能性あるか、崩せる可能性は。ドリュー、カテブリー、ジャイロ、ジャイロか。ジャイロか。はいはいはい。そうか。ドリルで。多分居座ってくると思いますね。守るかな。闇闇後出しは結構辛いと思うんですよね。ガス。いやでもあるか。ナットレイがそれに残さなきゃいけないから、闇闇か。うん、まあ闇闇出てきたらしゃあないな。ドリューズがジャイロのダメージ70か。だからあと2回しか打てないのか、ドリューは。そうですね。まあまだやり、勝ち筋あるか。全然。やばいな、ドリルで突破する思考になるのよくないな。今度はスイクはないでしょう、多分。ヤミラミだよね。ドリル当たらない、効果ない。はい、これバシャーも出します。鬼火打ってくれ、頼む。頼む、鬼火打ってくれ。交換されるとしんどいですね、ちょっと。ここで、ここで僕は闇闇が居座ってくれたら膝打ちたいですね。爆破か、オッケーオッケーオッケー、全然いいよ。よーし、じゃあ膝打っていきましょう。居座ってくる可能性ありますね、自己再生なんで。でも雪崩でひるんでフレアドライブ圏内入るの結構怖いような気も。いやそうでもないな、全然居座りありますね、ここ。間に合うから、相手普通に。無理に水軍交代する必要がまるでないから。どうだ、水軍交代されてから膝でもよかったかな、これは。だったかもしれないな。悩み中ですね、相手。サンダー熱波あれば本当強かったな、今回は。あー、ダメだったか。はい。再生をしてますね。再生、はい。膝で。コープレミ行きたいです。相手は多分膝って再生ですけど、コープレミしてくれないと勝てないんで、膝を押しました。どうかな。悩み中ですね。ここをフレドラをして再生連打されたら負けるんで、突破方法が本当これしかないですね。引っ込んだ、オッケー。ナットリーとかあるのかな、スイ君か、オッケーオッケーオッケー。どんぐらい入る、膝が。そもそも当ててくれるかどうかって問題なんですけど、膝、当てるオッケー。うん、結構入る。よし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 。じゃあここはなだれで、多分闇闇だと思いますけどね。いやまあ居座りもあるか。多分闇闇だと思いますけどねっていう、何を根拠にって話です。
まだ可能性はつながっているかな。あのこっちにはドリューズのね、あの3割ひるみっていう最強の、あのなんていうかな、こう行動が残ってるんで、それとかも込みで考えれば割とまだ突破できる可能性はいくらでもありますね。さあ闇ラミ、なだれ、当たり OK。 あんなもんか、なだれって。もう一回なだれかな。じゃあ多分再生だと思いますね。ここなだれひるませればフレアドライブチャンスですね。フレドラチャンスだね。まあそううまくはいかないと。うん、はい。爆破もらうだけでゴツメ圏内入りかねないな。ガサ出して種が落ちに行くかっていうのも強引すぎるな。当たり打つか。最初のなだれの時点でフレドラ打っとくべきだったかな。気分で待って待って、だいたい4分の1入ってないぐらいか。なだれの威力75でフレドラがのどんぐらいだったっけ。フレドラが120の180だから2倍ちょいって考えたら無理だよな。もう1回ひるませること条件ですね。やっぱり2回ひるみが条件。急所か。あ、これはチャンスタイム。フレドラ打ちます。ここ水軍交換されてもまだバシャーも多分しないはずですね。5つ目ダメと多分まだしないと思う。だからもう1回タクが生まれる。ナットレイ交換あるかな、もしかすると。いやでもガッサの一貫できるからダメか。通った、 OK。 うん、でなんか運勝ちだろって言われそうですし、これ実際運勝ちなんですけど、あの僕にめっちゃ有利なゲームをやってるんですよ、一応言っとくと。っていうのも僕しか攻撃しないんですよね。相手が攻撃してないじゃないですか、見てもらったらと思うんですけど。だからひるみを引く確率を得てるのも僕だけだし、そのどう言ったらいいのかな、ひるみを得る確、うん、そう、ひるみが入る確率を得てるのも僕だけだし、どう言ったらいいのかな、その急所で急所に当たる確率を得てるのも僕だけなんですよね。もちろん今これはもうもちろん、もちろん運勝ちなんですが、運勝ちの中でも僕に有利な運勝ちをしてるってことです。説明がうまくできないね、これ多分多分なんとなく伝わってますかね。僕しか攻撃しないから急所引くのも僕しかないっていう。眠る、眠るか。なるほど、5つ目眠るか。ドリューズ出します。なかなか厳しいポケモン出てきましたね。いやまあ今の話なんかすごいですけど、僕が運勝ち、今回どう見ても運勝ちですか。それの前提の話ですね。居座ってきた、マジで。これ交換読みかな、この居座りは。眠る、はい。ドリューズ消耗していいかな。いや最悪水軍突破すれば勝ちだからドリルでいいや。よしよし、はい。やばいな、これはちょっとな、いなんかまあまあいいような、いいような感じの説明をしてからのこの一撃ドリルっていうクソみたいなプレイングですね。一応ドリルはネットを食らっても知らなかったんで、ドリルまあ2発は打てたんですが、2発で当たる可能性 50% なんで全然有利ではなんでもないですね。はい、ありがとうございました。いやーこれは相手怒ってるだろうな。申し訳ないですね。はい、まあ結構でもなんていうかな、こう上から絶対殴らなきゃいけないっていうのは意識するところですよね。最近は考えてるんですけど、でも今のはなんかダメだな、こういう明らかな運勝ちをした時にそういう話をするのは良くないな。めっちゃドヤ顔感出ますね。勝ったから言ってるっていう感がすごい。しかしなんかこうソルロックとジャローダのこう代打で入れた、サンダーとキノカサ君なんですけど、そんなに活躍してないなという感じがしますね。スパイユ、スパイスか。待って、あの上の名前に引きずられてしまいましたね。はい、
キッス君がちょっとな、あでも今回ドリューズいるから大丈夫か。ドリューは出さなきゃいけないかな、あんまり刺さってないんだけどな。どうするべきかな。サンダーぶっ刺さってるな、面白いぐらい刺さってますね。あーレイジュランドが違う、月光がだけ苦しいんで、月光がどうにかしながらサンダーか。あー初手スカフキスでガッサ潰されてからの月光がでサンダーも倒されるっていう未来がもうなんか容易に想像できますね。こっちは月光に後出しできるポケモンいないから、月光はそのガッサとかドリューズを対面させて、ドリューズは無理かな、ドリューズはちょっときついか、ガッサを対面させて処理しなきゃいけないんだけど、先発スカーフやスラキッスの可能性は割と高そうに見えますね。ガッササンダードリューでどうだろう、無理なところあるか。割と良さそうに見えるけど、クレセリアの処理がほぼ無理だな。ドリューズのツアービューしかない。そろそろ運ゲー中の待つのが見られそうですね。ドリルの PP がなくなるとか、ドリューズが死んでしまうとか。クレッセが電磁波巻き巻きできるし、毒毒も負けるから、いい感じはするんだけどな。クレッセ出すかな、ドリューズじゃなくて。これでいくか。今回は攻め志向の並びですね、うん、引き先がほぼいない形になりましたね。先発安らキッスじゃなければまあまあまあといった感じですね。よろしくお願いします。いやこれ月光無理かもしかして、キッス。はい、うん、はい、ドリューズに引きます。裏サンダーいるんで多分安らだと思いますね。いや、モンジャあるか、逆にモンジャあるか。あるかもしれないな。炎技の一環作りすぎたか。やばいな、ドリュー炎技食らったらちょっとやばいかもしれないな。引いて、やっぱ初手キックるよな、キッス。厳しいな、これは。デンジャーだと美味しいけど、サンダーいるしな。炎技の方がありそうだな。いや、それはオッケーオッケーオッケー。うーん、こんなもんかな。結構入ったような気がするけど、そうでもないか。ドリューっていいですかね。というのも、じゃあ真面目な話で、あのここ相手引くしかないじゃないですか。直帰分かったから引くしかないんですよ。で裏が出てくるのがランドロスかクレセリアなんですよ。でクレセリアだったらもうドリル連発しなきゃいけなくて、ランドロスで何打ったらいいかっていうと、どれもダメージにならないんですよね、まともに。ってことを考えると、ここは導き出される結論はスノードリル。まず僕は椅子あると思わなかったし、一発で当たるとはちょっと思ったけど、まあラッキーですね、はい、ルカリオ。ルカリオか。ルカリオか。地震かな。悪巧み積むと牛のサンダー死ぬので、うん、真空波。あ、ラッキー。全然効かないですね。なんで真空波なんだろう。あれかな、真空波か。はい、スカーフドリューズだと思ったかな。だからその波動弾じゃなくて真空波に発の方がいいかなって感じですかね、後続も考えて。まあ要するにドリューズのそのドリューは強いということですね。雑にまとめんなって感じですけど、岩石封じで。はいはい、ありがとうございました。まあガッサ生きてればどうのこうのって感じだったし、相手ドリューにランドロス引いてこなかったのもちょっといまいち分かんなかったしで、これは、まあ、あれだな、
ドリル当ててなかったって仮定はやめよう。一発で当てて勝ったんだから。ね。じゃあまあ、今回ここまでです。ここまで見てくださった皆さんありがとうございました。また次回も見ていただけると嬉しいです。失礼します。